段引っ張り系2枚目。上段的最低でも3名はいます。まあそういうことよね。昨日一番手前が似合ってる俺とこれ道挟んで普段の敵1人上上がりました。右側もいる。もう一回なんで今いけると思います。裏前敵なしです。踏ん張り系1枚目右ダウン。中段も前進。一番右1人。あと3分。奥のドラムカート後ろ。今の奥のドラムカート後ろ。ゲットできれば終了。後ろ左です。やぶらから